おはようございます、館長。今日も一緒に頑張りましょうね。疲れた。やっと週末だわ。館長、今週もお疲れ様でした。いいお天気ですね。遊びにでも出かけましょうか。館長、今日の夕飯は何がいいですか？館長、一緒にアフタヌーンティーはいかがです？今日は天気が悪いようですね。館長、また雨に濡れて風邪をひかないでくださいね。今日は少し寒いですね。暖かくしてくださいね。キアナちゃんがまた問題を起こしちゃって。館長、お仕事中にサボっちゃダメですよ。フカさんにキアナちゃんの勉強を見てもらえるようにお願いしないと。もうすぐテストだけど、キアナちゃん合格できるかしら。腰が痛いわ。温泉に行きたい。館長、いたずらが過ぎますよ。キアナちゃんがまたサボっているわ。食費、キアナちゃんの分だけでなくなっちゃった。キアナちゃんの食べる量がまた増えちゃってるわ。館長と一緒にいられてとても楽しいです。予想していたよりも館長のことが気になるかも。どうしてキアナちゃんとブローニャちゃんはいつも喧嘩ばかりするの？明日のご飯は何を作ろうかな。食材を準備しなくちゃ。館長、これ以上ふざけるのならもう知りませんよ。館長、やめてください。館長、休ませてもらえますか？館長、遅くまで仕事をしちゃダメですよ。館長、夜更かしは体に毒ですよ。館長、お仕事お疲れ様です。夜食は何が食べたいですか？館長、早く戻って一緒に稽古しましょう。あ、
塾中にサボってごめんなさい。班長、そろそろ休みましょうね。班長、そろそろ休憩してください。